ヤマルは左に使われた時の、あの、フォーデンみたいになってましたね。まあ、15歳でそうなれてるのすごいけどね。まあね、アンダー世代でのプレイ見たけどね、右サイドで左利きで整体して、スピードでぶち抜くみたいなシーンがいっぱいあるわけじゃないけど、中見ながら連携しつつ、一個奥も見てスルーパスも出せるみたいな選手なの。左だからちょっと窮屈というか、この角度やり慣れてないなみたいな感じだったけど、それでも相手のね、トラップギア狙って、かっさらってシュート行ったりとか、ボール中入って受けた後にデンベレンパスしたシーンとか、あの短い時間で慣れてないポジションでね、出されて、あのプレーは光るもんありましたね。あのインサード、インターセプトの仕方でも頭いい選手ってわかるもん。そう、オリーセっぽさの方が、あの確かにあるね、ヤマルは。そう、で、守備も、あの、ちゃんと抑えるし、で、あと15歳で大人のサッカー入って、あ、確かにちょっと細いな、15歳っぽいなぐらいの、そんぐらいの遜色のなさだから、やっぱフィジカルエグいだろうね。